半年分のお願いしますみたいな。ありがとうございます。はい、茨城大使は本県ゆかりの署名の方々にそれぞれの立場から、様々な機会を通じて茨城県の応援をしていただいているのです。よろしくお願いします。ぜひ茨城を舞台に次の対策を。でも賞を取ったやつって確かにね、言った通りに水戸地区舞台の歌くも入ってて ね、 そうですね。あれまただからさ、縁起がいいんじゃないですか。結構茨城題材にすると、水戸地区題材にすると、うん、元在校生のやつすごいリアルだな、うん、要所で、うん、楽しかったですけど、うん、ヨネフキックの音楽劇をフランチャイズ化して、いろんなところに同じような行事がある学校のあるところに行こうはどうかって話を真面目な話にして。なるほどなるほど。すいません、話し方も同級生のことじゃん。すいません、ちょっとめちゃくちゃタメ口になってますけど。重役を任されるとは思ってなかったので、ちょっとドキドキしています。及川知事、本当に高校時代から全然雰囲気が変わっていないので、なんかすごく歳月が巻き戻された感じというか、高校時代に戻ったような感じがしましたね。エルのピクニックの舞台になったとこですとか、モデルになったとこですとか、まあ、あと日立ネストビールがあるとこですとか、その辺りからこう広めていきたいかなというふうに思ってます。